皆様こんにちは、伊藤健太郎です。今回僕舞台2回目なんですけど、前回初めて舞台やらせていただいた時にすごく舞台の魅力というかハマってしまう部分があったので、素直にすごく嬉しかったです。その場で起こったことが全てお客さんの中に入っていってしまうので、なんかそれのライブ感がすごく好きですね。青少年が持っている思春期みたいなものって時代ってあんま関係ないと思っていて、やっぱり昔ってなったらどっか違うのかなと思うことも他にこういうことに限らずあると思うんですけど、でもなんか思春期の時に考える考え方みたいなものってなんか唯一こうどの時代でもどの世代でも共感できる部分が多いものなのではないのかなっていうのはすごい思って、そこがすごい魅力なんじゃないかなと。ルルヒョールって優等生ではあると思うんですけど、僕は決して優等生ではなかったので、なかなかこう理解できる部分ってすごく少ないんですけど、でもなんかそのそれこそ思春期の時の考え方とかちょっと理屈っぽく言ってしまう部分とか、なんかそういうのって僕自身もあったなというか、なんかそこはすごい共感できましたね。バリタークっていう舞台を平井さん演出 の見に行かせていただいて、すごく世界観が大好きで、また今回とは全然違ったものですけど、なんかこういう世界観を作り上げた演出家の方と一緒に今回ご一緒できるというのはすごくワクワクしていますし、僕も舞台経験すごく少ないので、皆さんの力を借りながら白井さんと一緒にたくさんこうお話しして素晴らしいものを春の目覚めを作りたいなっていうのはすごい思ってます。今回再演で春の目覚めをやらせていただくんですけれども、前作をご覧になられた方も今回初めてっていう方も絶対楽しめるような、前作とまた違った新しい世界観の春の目覚めを頑張って作りたいと思ってますので、ぜひ劇場に足を運んでいただけたらなと思ってます。よろしくお願いします。カート神奈川芸術劇場でお待ちしております。ぜひお越しください。